次は次の聖子さん、うまくやる、狡猾に生きる。足らなかったのは狡猾さだ。僕は今度は失敗しない。幸せになるんだ。景色まで月美しきのにあわば、すがしからまし人ならずとも。月が怪しいほど美しい夜に誰かと出会う。それが人ではなく化粧であったとしても、なぜか気分がいい。今の僕の気分にぴったりな歌だ。